次の作戦。はい。見ていただければわかると思うんですけど、はい、エンジンも踏んだりするとエンジンがこう動くから、これこう。ああ、そんだけ動いちゃう。熱いよね、そこ。背中が熱い。だってあとまだ2つあるんだもん。あらかじめこう緩めてあるんで。ね、ちょっとこっちもね、ほら